今回の動画を見ていただければ、点鼻薬に関する基礎知識深まること間違いなしです。ようこそ、薬剤師の音声管理人のハッピーです。本日も動画を見てくれてありがとうございます。今回のこちらの動画では、調剤薬局でよく目にする点鼻薬についてお話しいたします。耳鼻科門前の薬局で花粉症のシーズンとかだと、点鼻薬の処方箋を目がチカチカするぐらい見るんじゃないかなと思うんですけど、点鼻薬って調剤が簡単なだけに、意外と基礎知識が抜けてしまって、インシデントが起こりやすいような医薬品だと思うんですよね。なので、今回は点鼻薬の基礎知識であるとか、僕が日頃から注意している点についてお伝えいたします。今回の動画を見ていただければ、点鼻薬におけるインシデントを格段に下げることができるんじゃないかなと思います。皆様と一緒に薬剤師業務の質を高めていければ僕は嬉しいです。本日も全力で動画作っていきたいと思いますので、応援よろしくお願いします。それでは本日も行ってみましょう。On your mark?それではまずトップバッターですね。フルナーゼについて紹介いたします。成分名がフルチカゾンプロピオン酸で3本の指でつまんで使う縦押し式の点鼻薬になります。包装単位は1本につき28分無用と56分無用が存在します。で、フルナーゼにおいてとりあえずここ覚えてほしいっていう点が3つあって、それは1日2回タイプであるということ、症状に応じて容量を調節できるということ、成人と小児において使う医薬品が別のものになるということ、順番に説明していきたいと思います。まず用法についてなんですけど、1日2回タイプの点鼻薬ですね。で、これは今回紹介する点鼻薬において1日2回タイプはこのフルナーゼだけになりますので、ここがまず特徴的ですよね。で、次容量なんですけれども、1回のタイミングにつき各鼻に1分ずつ使いますね。なので、これ朝晩とかで使ったりするんで、一般的には1日4分無になると。ただこれ症状がひどかったりすると1日最大8分無まで使えるので、容量の調節ができるというところが特徴的ですね。で、最後、成人と小児で使う医薬品が変わってくるっていう点なんですけど、そもそも医薬品の世界では15歳を境に小児と成人っていうのが変わってくるんですよね。15歳以上だと成人、15歳未満、要するに14歳以下だと小児の扱いになります。で、成人の場合はフルナーゼ点鼻液なんだけれども、小児の場合は小児用フルナーゼというのが存在しますので、この年齢によって使う医薬品が変わってくるのが特徴的なんですよね。ちなみに成人に使われるフルナーゼと小児用フルナーゼって両方容量、最大分母数ともに同じ回数に設定されてるんですよね。で、ここで考えられる方いらっしゃると思うんですけど、子供に使うのに大人と同じを使ってもいいんですかと、分母回数減らさなくていいのって思うじゃないですか。ただこれからくりがあって、小児用フルナーゼって含まれている成分の量が大人のフルナーゼの2分の1に設定されてるんですよね。なので同じ分母数をしたとしても、実際に使っている成分としての量は半分になるように設定されてるんですよ。うまくできてますよね。これたまに患者さんから質問されたりするんで、聞かれた場合はお答えしてあげるのがいいんじゃないかなと思います。あとプラスアルファの知識で言うと、これ56分無用に限る話なんですけど、先発品がガラス容器が含まれてるんですよね。これ皆さん見ていただければわかると思うんですけど、見た目後発品と全然違います。もちろんガラスだとね、薬液の安定性とかが向上するとは思うんだけれども、持ち運ぶには重いし、何せ捨てる時にガラスとプラスチックの部分に分別しなきゃいけなかったりするんで、割と手間があります。もし先発品とジェネリックで悩んでいる方いらっしゃったら、見せてあげて説明してあげるのがいいんじゃないかなと思います。ということで、まずトップバッターですね、フルナーゼの紹介でした。それでは続いて2番手、ナゾネックスについて紹介いたします。まず成分名がモメタゾンフランカルボン酸で、フルナーゼと同様に縦押し式で使う点鼻液になってます。包装単位は1本につき56分無用と112分無用が存在しておりまして、で、ここでまたとりあえず覚えてほしい点が3つありまして、1日1回タイプであること、年齢によって1回の分母回数が変わるということ、AG が存在するということです。順番に説明していきます。まず用法に関しては、成人、小児ともにですね、1日1回、これは固定ですね。先ほどのフルナーゼと比べると、やっぱり1日2回より1日1回の方が患者さんのやり忘れっていうのが減ってきて、コンプライアンスの向上につながっていいんですよね。で、年齢による分母回数の変化っていうのは、これ12歳が境になってますので、皆さん覚えておいてください。12歳以上が1回に2分ずつ、12歳未満が1回に1分ずつになります。で、これ
れ豆知識なんですけど、噴霧のやり方に関して患者さんが誤認識される場合があるんですよね。どういうことかっていうと、1回に2噴霧ずつの時に片方の鼻に2噴霧ずつ連続で行う方いらっしゃるんですけど、これ正しくは交互に2噴霧ずつしていただくのがいいですね。もっと言うと、1回の噴霧の後に一度上を向いていただいた方がお薬が中に浸透していきやすいんで、右左上向く右左上向くみたいな感じで、これを2噴霧ずつですと説明してあげるのがいいんじゃないかなと思います。で、最後に AG の存在なんですけど、これ AG はオーソライズドジェネリックと言いまして、簡単に言うと先発品と名前だけ違ったような特別なジェネリックになるんですけど、点鼻薬の場合だと本当にデバイスの形状であるとか色見た目っていうのが全く一緒で、名前だけ違う特別なジェネリックになってくるんで、これ京林さんのものがナゾネックスの場合AG に当たるんですが、薬局に在庫がある場合はね、患者さんにここら辺説明してあげるのがいいんじゃないかなと思います。ということで、2番手がナゾネックスについてでした。それではどんどん参りましょうか。3番手、アラミストの紹介です。まず成分名がフルチカゾンフランカルボン酸で、握って使う横押し式の点鼻薬になります。包装単位は1本あたり56噴霧用と120噴霧用がありますね。で、今回も皆さんに覚えていただきたい点3つありまして、何せ使いやすいということ、プラスアルファの効果があるということ、あとは AG の存在ですね。順番に説明していくと、まず使いやすいっていうのはどういうことかっていうと、こちらレバーがついていて握って使うタイプですので、かなり使いやすいんですよ。で、握り方にもパターンがありまして、シンプルにこの指の方にレバーを持ってきて押すやり方、逆にして手のひらで押すやり方、あとは握力が弱い人とかは両手で押すやり方、このような感じで3パターン握るタイプが大きくあるんですけれども、先ほど説明した縦押し式だと3本の指じゃないですか。で、これって1本あたりに必要な力っていうのがどうしても大きくなってくるんですよね。ご高齢の方だと握力が弱かったりするんで、このような横押し式のアラミストの方が力をね必要なく使用することができるんで、ここはいい点なんじゃないかなと思います。次にプラスアルファの効果っていうのはどういうことかっていうと、点鼻液って基本的にアレルギー性の鼻炎に使われるんですけど、このアラミストに関しては鼻炎だけじゃなくて目のかゆみにも効くとされておりますので、このプラスアルファの効果があるという点で非常に特徴的ですね。患者さんによく鼻炎もあるけどちょっと目のかゆみもあるんですよねっていう時にアラミストが出ている場合、実はこのアラミスト目のかゆみにも効くっていうことが報告されているんですよねっていうことを伝えてあげると、患者さんのね不安な心がふっとね軽くなるんじゃないかなと思いますので、伝えてあげてください。で、最後に AG なんですけど、これナゾネックスと一緒で、もうデバイスも本当一緒で名前だけ違ったような AG が存在しますね。武田手羽さんのものが AG にありますので、在庫が薬局にある場合はそちらおすすめしていただくのはいいんじゃないかなと思います。ということで点鼻薬3つ目がアラミストに関してでした。それでは医薬品の紹介、いよいよラストでございます。皆さん最後まで頑張ってください。4つ目ですね。エリザスについて紹介いたします。成分名がデキサメタゾンで、こちらはつまんで使う横押し式の点鼻薬になります。で、このエリザスはカプセル概要っていうのと28噴霧用っていうのがあるんですけど、よく現場で目にするのは28噴霧用の方かなと思います。カプセル概要の方はそれとは別にデバイスを使ってやんなきゃいけなかったりするんで、割と手間がかかるんですよ。なのでほとんど現場では目にしないかなと思います。で、このエリザスに関してはポイントを2つ覚えていただきたくて、年齢制限があるということと粉薬であるということでございます。まず順番に説明していくと、用法用量に関してなんですけれども、エリザスは1日1回で各鼻に1分ずつ使う点鼻の粉末剤になります。で、これ年齢制限があるのは小児に対してですね。小児の方に対してはエリザスで研究の段階で実験がされてなかったりするんで適用がないんですよ。なので15歳未満に初回でエリザスが出てた場合はドクターに疑義紹介をするのが一般的なんじゃないかなと思います。小児の体格によっては体が大きかったりするとね、ドクターが使っていいと判断する場合がありますので、これね、どっちにしても疑義紹介をした方がいいんじゃないかな
なと思いますね。はい。で、次に、粉薬っていう点なんですけど、粉末剤だと何がいいかっていうと、刺激感が少ないんですよ。今まで説明したフルナーゼ、ナゾネックス、アラミストに関しては全部点鼻液といって液体のお薬なんですけど、液体だと噴霧した時にくしゃみが出ちゃったりするんですね。なのでそういった方に対して粉薬を使っていただくと、くしゃみをせず刺激感少なく使うことができて、ここがメリットになってくるんですよ。ただエリザスって1回に噴霧する時の準備の操作、手技っていうのが割と手間があったりするんで、ご高齢の方だとセットのやり方っていうのは難しいんじゃないかなと思います。上の部分をスライドしてトントンしたりするんですけど、割とここら辺の手技は難しいかなと思いますので、点鼻薬の操作の簡潔さだけを求めるのであれば、やっぱり点鼻器の方がいいんじゃないかなと思います。もし患者さんのね、ご希望があればドクターの疑義紹介することによってエリザス粉末剤か点鼻液かによって変更することも可能かなと思いますので、ちょっと患者さんにお話を聞いてみるのもありなんじゃないかなと思います。ということでエリザスの特徴としては、粉末剤で刺激感が少ないということ、年齢に制限があるよということでした。はい。皆さん、本日もここまで見てくれてありがとうございます。今まで4つ点鼻薬ご紹介したんですけど、最後にまとめやらせてください。表を作ったんですけれども、注目していただきたい点が2つあって、まずは年齢ですね。年齢によって1回の噴霧回数が変わってくる医薬品ございますし、フルナーゼに関しては医薬品自体も変わってきますよね。あと、エリザスは小児の適用がなかったりするんで、年齢という点でここを見ていただければなと思います。で、もう一つは成分のところですね。特に点鼻液3種類に関してなんですけれども、フルチカゾンであるとか、あとはフランカルボン酸っていう部分が被ってきてると思うんで、ここの部分が似てるだけにピッキングのミスが起こってきたりする可能性があるんで、ここの年齢と成分名に関しては処方箋とか、あと入力されている内容をよく見るようにしてからね、調剤監査するようにした方がいいんじゃないかなと思います。成分名に関しては、ステロイドって結構名前が長いものが多いんですよね。例えばフルチカゾンだと、最初のところだけを見て入力しちゃったりすると語尾が違って入力自体が違う点鼻薬になっちゃったりとかもするんですよ。本当はこの後に模擬処方箋を用いて間違いやすいパターンやりたかったんですけど、動画が長くなっちゃってると思うんで、今回の動画こちらで以上にさせていただいて、次回以降の動画でまた点鼻薬に関しては作っていきたいなと思います。ということで今回は調剤薬局でよく目にする点鼻薬についてご紹介させていただきました。いかがだったでしょうか。最後に宣伝にはなるんですけれども、私管理人のハーフィーはフリーランス薬剤師に特化した人材紹介会社株式会社 T ハーフ運営しております。薬局経営様、薬剤師様の中で興味ある方いらっしゃいましたら、概要欄の方にリンク貼らせていただきますので、お問い合わせお待ちしております。ということで本日の動画いいと思っていただけた方、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。お疲れでした。